ここからはもう少し分かったつもりの中に分け入ってみます。いくつかの文章を例に見ていきましょう。まず私たちは文脈を使って文章から意味を引き出しています。そのため失業中の男、あるいは株で成功した仲買人といった具合に与えられた文脈が異なれば、同じ文章でも全く違って見えてきます。一方で私たちは文脈によって文章を読み飛ばしたりねじ曲げたりもしています。分かったつもりになって正しく文章を読むことができないわけです。ほんと至るところで分かったつもりになっているんですね。これまで述べた2章までのところで分かったつもりということを、分かっていただいたのではないかと思います。第3章では分かったつもりの実態、もう少し中に分け入って分かったつもりというのの、迫力というのを、見ていただこうかと思います。ここでお話し、しますのは、分かったつもりは文脈が関係しているというそういうことです。それから実を言いますと大変にすごいことなんですが、文脈に、よっていろいろ記述の部分がございますよね。でその部分から、意味を私たちは引き出してるんです。そのことを強調したいと思います。ここではね、それから文脈に、よって文章の部分というのが読み飛ばされたりねじ曲げられたりするんです。でそれを説明したいと思います。そして分かったつもりに気づくためには部分間の矛盾無関連を使って分からなくなって、そして分かったつもりを超えていこうじゃないかと、そういう話をしたいと思います。じゃあ例文読んでいきます。文脈による意味の引き出しというのです。ここに今もう男の朝の様子というのがずらっと書いてあります。その意味で読むとすぐにわかるはずです。男は鏡の前に立ち髪を溶かした。剃り残しはないかと丹念に顔をチェックし、地味なネクタイを締めた。朝食の席で新聞を丹念に読み、コーヒーを飲みながら妻と洗濯機を買うかどうかについて論議した。それから何本か電話をかけた。家を出ながら子供たちは夏のキャンプにまた行きたがるだろうなと考えた。こういう文章です。この文章、これはこれでわかります。しかしですね、この文章をこんなふうに思ってもらえますか。このままだとおそらく男の朝の支度といったことが私たちの使っている文脈でしょう。でもこの男が、残念なことですがリストラにあった失業している人だというふうに、考えてみてください。文脈がより細かくなったというふうに考えてください。でそうするとどんな感じになるでしょう。髪を溶かした剃り残しはないかというのはいかがですか。前だとそのまま読んでたでしょうけれども、失業者だと言われると普段やってないのに、今日は特別にやってるっていう気がしないでしょうか。それからネクタイを締めた、ここはいいでしょうか。あとでちょっと説明します。朝食の席で新聞を丹念に読んだ、どこの欄を読んだような気がしますか。なんとなく求人欄のような気がしませんか。それから洗濯機は、なんか買うのが難しそうですね。それから子どもたちを夏のキャンプに出せるだろうかどうかななんて心配しているような気がするかもしれませんね。それから電話というのはどうでしょう。面接のアポイントメントを取っているというような感じ、ですから新聞を読んで求人広告を読んでそれから電話をしたというようなそんな感じがしないでしょうか。もしかすると地味なネクタイを締めたと、普段は派手なネクタイかもしれませんね。それを面接のために、地味な好印象を持たれるために地味なネクタイをしたというふうに意味を引き出す人もいるかもしれませんね。こんなふうに失業者というふうに言うと
そういう文脈が指定されると、私たちは失業者に関するスキーマ、先ほど言ったひとまとまりの知識ですね、私たちの中にすでにあるひとまとまりの知識ですが、それを使って、文脈で示唆されるとスキーマの協力を得ながら、このそれぞれの文章の部分から意味を引き出してくるんです。そういった作業を私たちはしてるんですね。認知心理学では、認知心理学以前はそのことははっきりしなかったんですが、認知心理学ではそういうことをよく説明できるようになりました。では、これについてもう一つ余計なことを言います。この男の人が、大変お金持ちで株を扱っている、株の仲買人って言ったりしますが、株仲買人のお金持ちだというふうに思って、読んでみてくださいな。そうするとどうでしょうか。剃り残しはないかとか、それから髪を溶かしたとか、きれいに身きれいにしているのは毎日のような気がしませんか。それから地味なネクタイも毎日の方かもしれませんね。それから新聞の欄はどこを読んだような気がしますか。経済欄とか政治欄でしょうか。それから、洗濯機は買いそうな気がしますね。それからキャンプにも出しそうな気がします。それから電話の先はどこなんでしょう。売り買いの指示でしょうか、部下に対しての指示でしょうか、それともお客さんに、株を勧めるというようなことでしょうか。そんなような意味になりそうですね。ですから部分から、記述のそれぞれの部分からですね、意味を引き出している。文脈が違うと私たちは、それに関係するスキーマを使って、その協力を得て、部分から意味を引き出すわけです。この部分から意味を引き出すというのもよく押さえておいてください。